続いて2組目は川村にさんによります作品名ナビバッジのプレゼンテーションです。それではお願いします。淑徳小学校川村にな、これからナビバッジの発表をします。世の中には目の不自由な人、足の不自由な人がたくさんいます。そこで私は目の不自由な人でも足の不自由な人でも安心安全にナビゲートしてくれるアイテムを発明しました。名前はナビバッジです。使い方は簡単。ナビバッジを腕に装着、安心安全なバリアフリーの道をナビゲートしてくれます。GPS でどこかわかり、目的地を案内します。ナビバッジは太陽パネルで充電できます。街のバリアフリーを探すことは大変です。目の不自由な人はカメラ付きグラフをかけ、新刊でしかわからない情報を知ることができます。グラスのカメラで車などが来ると認識し、イヤホンから知らせてくれます。ナビバッジより目の不自由な人でも目的地に安全に到着できます。日常生活に気軽に使えるように作りもシンプルです。GPS 搭載でヘルプしてほしいときは周囲に知らせることができます。天気も教えてくれるので準備ができます。USB 充電で軽量化、文字認識機能があります。スイッチや蛇口の位置、エレベーターの位置、行き先、ホームや出口、博愛ができます。ナビバッジより安心して行動範囲を広げてもらいたいです。自分の所在を周囲して知らせてもらうことで、共に生きていることを知ってほしいです。以上です。ありがとうございました。はい、川村さん、ありがとうございました。ナビバッジ、いいですね。私もよくちょっと迷ってしまったりするので欲しいなと思いました。それでは審査員の方からも伺いたいと思います。審査員の方いかがでしょうか。では今回も私の方から当てさせていただきます。谷田様お願いいたします。はい、発表どうもありがとうございました。ありがとうございます。ちょっとこの中でわからなくて質問があるんですけど、どこかに行きたいっていうときはどういうふうにこれ、使うといいか教えてください。例えばどこにしましょうね。例えばお買い物とかですか、ね、お買い物。それは旅バッジにこれお買い物。お買い物は、文字認識機能のこと？文字認識機能のこと。お買い物の時に文字認識をするやつ。それは、声のかな？目で見てる。声の文字認識かな。文字認識ってどういう時に使えるのかな。人参とか書いてる文字を知ることができるというか、あーなるほど、そういうふうにも使えるということですね。お買い物に行った先でっていう、はい、ここに人参があるよとか教えてくれるって買えるってこと、ありがとうございます。イメージができました。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。あ、中澤様お願いいたします。はい、川村さんどうもありがとうございます。ですね、4枚目のアイデアイメージのところの
パワーポイントがすごい分かりやすい。あ、出るみたいですね。ちょっと見てみましょう。はい、これですよね。イラスナビバッジをね、自分で書いてくれて分かりやすいし、この道路はこれは近所ですか？近所で、こういうふうに使うよっていう状況を分かりやすく書いてくれてるので、こう使うんだなっていうのがね、分かりやすいです、うん、で、次のページなんだけど、質問はですね、このカメラがついたメガネ、いろいろあるよって書いてあるんだけど、ここにこれがつながるっていうことですか？はい、つながる。こういうナビバッジだけじゃなくて、すでにあるものをこう活用するっていうことですよね。つなげて、はい、そういうところがすごくいいなと思いました、うん、これはちょっともう一声質問なんだけど、なんか他につながる、つなげたらいいなっていうのありますか？スマホもつなげてるから、ね、僕もちょっとわかんないけど、まあ、また教えてください。ありがとうございました。はい、中澤様ありがとうございました。はい、それでは川村にがさんによるプレゼンテーションでした。どうぞ大きな拍手をお送りください。ありがとうございました。ありがとうございます。